コンコン。お、チンパンジーだ。これあれ。あ、あっちにもいる。すごい。え、何これ。え、あれあれボス？なんか、お、あれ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 、あれチンパンジちょっとやめて、笑っちゃう。お、なんか落ちてきた。なんか落ちてきた。お、おもちゃ。頭いいな、あのチンパンジー。ね、ほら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 。向こうに行っちゃった。お。お。お。あ、おもちゃ、おもちゃ待ってたんだあれ。これ。可愛いな。食べ物。なんで食べれないのかよって言ってる。これ食い物？暴れてる。登れるんだ。暑くない？そう？子供の時から気分変わったの？今日からモジャリンって呼んでいい？チンパンジーにと間違えたことある？クソムシやってるの？
仕事時給いくら？お前もやるの？頑張れ頑張れ。おならしやかんねえ臭いでなんかあれさ見てこれ見てあれさパンツが破れてるみたいちょっとやめてくっそあらそうなの後ろ向いちゃってるね。キリンです。キリンだよ。めっちゃ背高い。なんかキリンって、うん、上に登るっていう意味で縁起が良かったような気が。あのキリンビールとかのキリンじゃないの？あ、そうだっけ？なんかこれ網目の模様がめっちゃ綺麗。これ網目に。ね。なんか網目キリンだっけ？うん、そうだよ。ちゃんとおるね。うん。私ね、これ。はい。キリンとミチコ。なんかね、ミチコもね、体重ばっかりじゃなくてね、背もね、伸びるようにってね。いや、背は伸びたくない。本当、キリンのように首を長くして待ってるってね。キリンを今度アップします。めっちゃすごいわ。浜松動物園って結構坂多いよね。あ、そうだね。うん、関山寺のこの山のところにあるから、もともとはね、昭和58年、7年かぐらいまでは浜松城公園のところに動物園があったのが、昭和57年以降こちらに関山寺の方に移ってきたってやつだね。そうだね。うん。あ、ちょっと懐かしい。航空自衛隊浜松基地かな、あれ。ダイエットになったかな。なったかな。なんか軽いウォーキング感覚でね、あの自然散策が楽しめるので、うん、浜松動物園おすすめです。フラワーパークのさっきの電車も良かったね。電車っていうか。うん、そうだね。園内を回るやつね。あれでなんかのんびりねできたし、綺麗なねあの花とかを見ることもできたし、ね、してねここで。自然散策楽しみながら動物をたくさん見てですね、うん、さっき動画で撮ったねチンパンジーのねファンキーぶりもなかなか見ものでした本当ですね、はい、YouTube、テラチャンネルご視聴ありがとうございます。チャンネル登録高評価お願いします。これから今からね園内をまだ見ていきたいと思いますので、はい、引き続きご視聴ください。この後ねいろんな面白い動物のコーナーもありますのでご覧ください。
見学見合わせ。それがお前の名前かって。はい、みじこちゃん、こんにちは。こんにちは。今浜松動物園を見てきましたけど、はい、今日感想どうだった？いろいろ勉強になりました。はい、例えば、お猿さんのね話ですけれど、はいはい、やっぱり自然のことってすごい大変ですね。そう、あの猿社会ね、そのボス猿が力が弱いと、なんかこういうね、いじめが起こったりとかする。でもしそれ、ね、あの治療のために、ね、隔離してしまうと、もうサリアムには戻れなくなってしまう。そうなんです。それにまた他の子がターゲットになる。で結局負の連鎖になるし、パワーバランスも崩れるということで、うん、今見守るしかないということでね。そうですね、うん、でも何かあった時はやっぱり、まあ、それなりにね、何か住民を知らせて、うん、その時間帯を見計らってっていう。そうやって見てるとないみたいですね、うん、はい。あと浜松動物園の見どころは何ですか？ね、面白かったのがチンパンジーとか、はい、あとはトラさん。確かにね、面白かったね。白熊さんとか。今いろんな動物がいました、はい。なんか浜松動物園はゴールデンライオンタマリンっていう、日本で浜松動物園にしかないブラジルに生息する小型のね、うん、世界一小さい猿がいたり、はい、霊長類の、いや、あるいは猿だよね、猿 の、 あの展示数は日本で一番って言われてるよ ね。あとはホッキョクグマとかね、珍しい動物がいます。で、浜松動物園はフラワーパークとも隣接していて、近くには寒山寺温泉があって風光明媚なところです。観光に訪れてみてはいかがでしょうか。以上、テラチャンネル観光レポでした。
はい、皆さん、高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。テラチャンネル、テラ田智則とテラ田美智子です。はい、今からね、浜松の街中の方に行きたいと思います。そして次はね、でよくね、あの都市伝説になっている木更木駅のあるって言われている遠州鉄道西ヶ島線、通称赤電に乗りたいと思います。レッツゴーゴーゴー。